上北川は、大阪府大阪市内で、根屋川と大川を結ぶ、全長5615メートルの水路である。旧、上北運河。上北川沿いにある、新高政党本社工場前に経流されている、橋下本は水運を目的として掘削された、運河である。1935年4月に、着工、1940年12月に、上北運河として竣工した。 根ア川との分岐部では、上東運河と接続している。1985年4月6日には、上北川に名称が変更され、旧河川に指定された。大阪市旭区、新森、関目から、宮古島区下町、友淵町の間は、阪神高速12号森口線に覆われている。また川沿いには遊歩道が設けられている。高度経済成長期には、 工業、生活排水の流入により水質を抱くが著しくなったことから、1966年度度から改修工事が行われた。大雨同期、寝屋川口水門と大川口水門を開放し、寝屋川の洪水の一部を大川に導く放水路として活用される。その時には、警告放送とサイレンが流される。寝屋川河口 小包橋、南、今福橋、新今福中橋、今福中橋、今福大橋、大木橋、今福北橋、南すみれ橋、中すみれ橋、北すみれ橋、すみれ橋、新森小橋、新森生路橋、古市橋、上北橋、大宮小橋、東大宮橋、西大宮橋、旭江の橋、東中宮の橋、西中宮の橋、高欄橋、 西老橋赤川橋、大安島橋という淵橋、友淵橋、大岡橋、春風橋、旧淀川河口。ありがとうございます。